せいたしました。 JR 東日本ご利用くださいましてありがとうございます。特急佐原若木3号本庄行きです。次は赤羽です。赤羽、浦和、大宮、上尾、江川、源、鴻巣、熊谷、深谷、終点本庄順の停車です。大宮到着11時55分です。感染拡大防止のため、お客様におかれましては、会話を控えめにしていただき、また、手洗い、咳エチケットなどのご理解ご協力お願いいたします。車内改札は省略させていただきますが、一部のお客様には声をかけさせていただきます。ご了承ください。